慎二が引退会見、将来は日本代表監督になると明言。元サッカー日本代表の岡崎慎二が17日、都内で引退会見を行った。すでにドイツ6部のバサラマインツのトップチームの監督をすることが決まっている岡崎は、将来的には日本代表の監督になりたい、ワールドカップで優勝したいっていうのはメインの目標と笑顔を見せた。また日本代表として見られる姿が楽しみ。岡崎ジャパン爆誕。泥臭いゴールを見たい。ダイビングヘッドばかりが注目されがちだけど、岡崎さんはインテリタイプでもあるからね。湘南ベルマーレの監督にならないか？今の日本代表がダブル杯優勝しようと思ったら実力的なところじゃまだまだだから、1516レスターの上振れ知ってるのは強い。なんとなくだけどエグいハイプレスかけるチームになりそう。今すぐになってもいいぞ。こうやってはっきりと言ってくれるのは嬉しい限り、ドイツで監督としての研鑽を積んでいつか代表を指揮してくれることを願ってる。前からの守備に泥臭いゴールを決めたかと思ったらオーバーヘッドや華麗なボレーも決めてたしな。代表やクラブチームで色々楽しませてくれてありがとう。岡崎の監督もいいが、本田もそのうちやるんだろうか？長谷部もそうだが、そこら辺の世代が代表監督やるの夢があるよな。岡崎監督。